何？読んだよ、ちゃんとさっき。ウェイクよって。寝てたから文が。よいしょ。ちょっと待って。ちょっと待ってね。チョコビラムネってさ、みんな知ってる？昔、今も全然あるんだけど、しんちゃんのチョコビがラムネになっててココア味なんだけど、それ心の底から好きでさ、あんまりにも好きすぎてこの前駄菓子屋で大量に買ったんよ。でも秒で食べ終わっちゃってさ、アマゾンで3箱頼んだよね。大人と子供の違いってさ、駄菓子を箱で買えるか買えないかじゃん。もう頼んじゃろうと思って3箱頼んだんだよ。30袋ぐらい欲しいなと思って、そしたらそれ1箱20袋入りでさ、60袋届くんだよね。駄菓子屋開けそう。ぶんちゃん、これも箱であるよ。文ちゃんはさ、おもちゃ出そうか。姉ちゃんばっかね。姉ちゃんばっか箱で欲しいもの貼ってちゃいかんな。まだ開けてなかったペコボックス開けよう。よいしょ、開けるから待っててね。こっちおいで、こっちおいで、めっちゃこっちで。おさえして、おさえして。今えら、ぶんちゃんローストビーフに負けんかったよ。はい、いいよ。なんかすごいもん入ってたよ今。めっちゃチラッと見たけど、すごいもん入ってたよ。え、まずはそれでしょ、魔法イップみたいなのでしょ。見てこれ。あ、先にこっち見ようか。かわいいバラだよ、ブブ。姉ちゃん、鼻の中で一番バラが好きね。これ、なんかすごい匂いを放ってるさ、すごいのがあんの。これ、すごいよ、匂いが。すごい爽やかな匂いしてるよ。え、ブちゃん、今日の、今月のおもちゃ気に食わんかったの？すごい。自由。自由奔放ですわ。アルンバ死んでる。やっぱ肉には勝てないの？どんなおもちゃも肉には勝てないの、ブブ。どんなおもちゃも肉には勝てないの。これなんだろう、なんか伸びるね。これ伸びるよ。なんかこのケーキ伸びる。お菓子よこせや言うてんね。お菓子よこせや言うてますね。あれ、オリジンが入ってた。オリジンとこれなんだろう、ささみキューブだって。ぶんちゃんおやつ食べる？お腹減ったんでしょ。ねえ、ぶんちゃんがご飯じゃなくておもちゃで遊ばないときは食べ物請求してるときだから。あとなんかもう一個入ってる。よいしょ。どれから食べようか。オリジンは今日はいいかな。もしなんかどっか出かけるときの、まあこれからの季節ないけど、お弁当みたいな感じで。ささみキューブ。ブン。ぶちゃん、ささみキューブ食べる？おやつ食べる人。こっちおいで。おやつ食べる人こっち来て。おさえして。おやつ食べようか。伏せした。ささみキューブ。ピントあった。一個食べよう、先に。はかっ。硬いぞ。ぶんちゃんも食べながら一緒食べようか。いいよ。はや、噛んでないんでしょ、ぶんちゃんも。もう一個いる？もう一個欲しい人、タッチして。もう一個欲しい人、立って。ぶんちゃん。待て。待てよ。
さして。はい、ぶーちゃん。ね、このおもちゃ遊びやすいとこどっか置いとこうか。たぶん、ぶんちゃんそのうち、気が散るもんなくなったら遊び出すと思う。バラと。ほら、もうぶんちゃんローストビーフ欲しくてさ、もう一周しちゃうから机の周り。ぶち塩コショウついてるから、それ。よくないよ。ねえ。ホイップはいじめられてる。おいで、ぶんちゃん。